どうもこんにちは、水素村の下っ端住人山本です。2020年を超えて脱炭素は産業界のテーマの一つに上がっています。そんな中、燃料電池自動車について興味はあるけどよくわからないので燃料電池自動車を購入するのはちょっとなんて考えている人も少なくないと思います。水素ステーションの運営者として今後のエネルギー戦略に深く関連する燃料電池自動車や水素ステーションについてもっと知ってもらえたらと思います。というわけで、水素ステーションで燃料電池自動車に充填している水素について説明していきたいと思います。水素とは、水素の原子番号は1番で、学生時代に勉強する元素周期表の1番目に出てきます。水素原子は原子核の陽子が1個、その周りを回る電子も1個で構成されており、全ての元素の中で最も単純な構造をしています。水素の元素記号は H であり、水素の原子が2つ結びついたものが水素分子 H2 になります。自然界で水素分子 H2 の状態で存在することはほとんどありません。しかし水などとして水素は地球上に大量に存在しています。一方、水素は宇宙で最も豊富に存在している元素であり、質量では宇宙全体の約 70% を占めると言われています。太陽をはじめとして宇宙の構成のほとんどが水素の核融合反応によって光っています。水素の特性とは、水素は無色、無臭、無味の気体であり、空気に対する比重は 0.0695、 空気に対して密度は 0.09kg パー立方メートル、世の中で最も軽い気体になります。また水素には素早く拡散するという特性もあります。沸点はマイナス253度であり、これは水素を液化するにはマイナス253度まで冷却する必要があるということです。液化した水素の密度は 70.8kg パー立方メートルと非常に軽く、重量エネルギー密度が高いのでロケット燃料として最も効率的であると言われています。発火点はガソリンの500度に対し、水素は527度で自然発火しにくいガスと言えます。水素の最も注目すべき特性として、燃焼しても二酸化炭素 CO2 や NOX などに代表される大気汚染物質を全く排出せずに、空気中の酸素と反応して水になるというクリーンなエネルギーであることが挙げられます。水素以外の燃料の場合、爆発に必要な濃度はメタンが 5.3 から 15V%、 プロパンが 2.1 から 10V%、気化したガソリンが1から 7.8V% です。それに対して水素は 4.1 から 75V% と、爆発に必要な濃度がとても広い範囲にあり、他の燃料と比較して水素には燃焼可能濃度範囲が広く着火しやすいという特性があります。ただし水素ガスは軽い上、拡散スピードが非常に速いという特性もあるため、仮に爆発可能濃度の 4% を超える水素が空気に混ざって燃える気体となったとしても、解放された空間では水素がすぐに上方へ拡散して水素濃度が下がり、引火の危険性は低下します。総じて水素と他の燃料等を比較して水素の危険性が特に高いというわけではありません。ただ燃料である以上、メタン、プロパン、ガソリンなどと同様に水素の取り扱いには注意が必要となります。水素の特性を正しく理解し、適切な安全対策を講じれば、他の燃料と同じように安全に使用することができます。水素爆発といえば、1937年に起こった飛行船ヒンデンブルグ号の爆発事故のイメージで、水素は爆発しやすい、危険であるというイメージがあるかもしれません。事故当時は
水素ガスの引火による爆発と言われてきましたが、その後の調査により飛行船の外皮の塗装が燃えたという説が有力になっています。最近では東日本大震災に伴って起きた福島第一原子力発電所の事故で水素爆発がありました。しかしこれは原子炉建屋という外から遮断された空間の中に水素が溜まったことによって起きたもので、屋外やそれに近い空間では水素が溜まる可能性は低くなっています。また日本の都市ガスでは天然ガスが使用されるようになる前の昭和20年代から40年代にかけて水素と一酸化炭素の混合ガスが使われてきました。このような実績からしても水素の安全性はすでに実証されていると見ることができます。水素が燃焼・爆発する条件と安全対策。水素が燃焼・爆発するのは密閉された空間で、水素が大量に漏れ出して水素と空気が燃焼範囲で混ざり合い、そこに火種が存在するという条件が揃った場合に限られます。水素を使用するにあたっての安全対策としては、水素を漏らさない、漏れた場合は早期に検知し拡大を防ぐ、漏れた場合に水素をためない、漏れた水素に着火させないの4つが挙げられます。これらを踏まえて水素ステーションや燃料電池自動車には様々な安全対策が取られています。いかがだったでしょうか。水素ステーションの運営者としてカーボンゼロ、水素社会の実現、SDGs の実現、何よりも水素ステーションについてもっと知ってもらえたらと思います。よろしければ高評価とチャンネル登録もお願いします。